次に国田圭司君。国田君。日本共産党の国田圭司です。今日はいわゆる民泊新法について質問します。最初に、この審議の中で大前提について確認したいと思います。去年4月16日地方創生大臣の滋賀県での発言が大問題になりました。大臣は地方創生とは稼ぐことと定義した上で、一番簡単なのは学芸員、普通の観光マインドが全くない、学芸員だけの文化財でやっているとこれから観光立国で生きていくことができないと発言したと、まあ、謝罪して撤回したわけだけれども、これはまさに経済利益第一主義の発想であって、民泊問題を考える際にも通底する問題じゃないかと私は考えているわけです。そこでですね、まず観光立国を所管する大臣としてこの発言のどこが問題だと思うのかお聞かせいただきたい。石井大臣。山本地方創生担当大臣の今ご指摘がありました発言につきましては、すでに謝罪の上、撤回をされたものと承知をしておりまして、発言そのものに対して私からコメントすることは差し控えさせていただきたいと思っています。ただ国土交通省といたしましてはですね、専門的知識を持つ学芸員の方々に、観光マインドを持った上で文化財の持つ意義を語っていただくことは、まあ、文化財の魅力を伝える上でも重要であると考えておりまして、まあ、今後とも学芸員の方々にも活躍をしていただきながら、文化財の観光面での活用にも取り組んでいきたいと考えております。国田圭司君。どうも肝心なところが抜けていると私は思うんですね。これから観光立国で生きていくことができないとまで言っているわけですよ。そういうふうなものの狭さがあってええのかということと、やっぱり稼ぐことが第一だという考え方はね、あかんということを言っておきたいと思うんです。でそもそもですね、じゃあ聞きますけど、観光立国推進基本法、観光政策審議会答申並びに世界観光倫理憲章に共通する理念とは何かと、まあ、大きい角度から3点ほど聞きたいと思うんです。まず大事な点は、観光を通じて平和な社会の構築、多様な文化や宗教の違いを超えた平和的な友好交流、まあ、こういうふうに大体規定しています。大体こういうことだと思うんですけども、大臣のはこうした認識で間違いありませんね。石井大臣。世界観光倫理憲章、これは平成11年に世界観光機関のすべての加盟国により採択された国際規範でありまして、観光が平和のための重要な影響力、世界の友好と理解をもたらす要素を持つことを固く確信するとともに、まあ、責任ある持続可能な観光を実現するため、各国政府、観光業界等のすべてのステークホルダーが取り組むべき自然環境の保護等の事項について規定されているところでございます。まあ、こうした観光に関する国際相互交流、持続可能性については、まあ、観光立国推進基本法においても、まあ、重要な理念として位置づけられているところでございます。また平和な社会の構築と多様な文化や宗教の違いを超えた友好交流というご指摘でありますが、まあ、観光立国推進基本法第2条第3項におきましても、観光立国の実現に関する施策は、観光が国際相互理解の増進と、これを通じた国際平和のために果たす役割の重要性に鑑み、国際的視点に立って公正なければならないと規定をされているところでございまして、観光は国際相互理解を通じて平和な社会の構築に大きく貢献するものであると考えております。国田圭司君。まあ、平和に貢献するということは確認したと、まあ、持続的な問題ということは後でまたやります。で平和友好という問題で言いますとね、中国の観光局も含め今トレンドが変わってきています。
一時期爆買いは、関税かかるってこともあり、鳴りを潜めたりして、今大事なのはありましたけれども、地域に住み人々の生活や文化、暮らしに根付いた観光を楽しむというような形で世界的にも大きく変化をしています。これは実はテレ朝の朝ちゃんでですね、今年1月31日に放映された内容ですけど、中国の今年の考え方、シーフェイ、灰を洗うというのはそうです。で、日本人が一生行かないだろうという思う都道府県ランキング1位の佐賀県に、これは私が言ってるんじゃないでしょ、そういうランキングがあるというだけで、昨年は中国人宿泊客が一昨年の3倍になったと言われています。特に佐賀と上海が直行便で結ばれ1時間半ということもあるけれども、人気は竹山温泉と予備校の朝市、ゆっくりと地方の風情ある暮らしと文化に触れ灰をきれいにする、これは中国のネット上でも注目されていると言います。私先日佐賀県に伺いましたけれども、今や観光の玄関口となっている佐賀空港に、沖縄をはじめ世界で墜落事故を起こしているオスプレイを配備する計画があると聞きますが、大臣、観光の発展という目的と逆行しないのかなと、ご意見をお賜りたい。石井大臣。佐賀空港にオスプレイを配備することにつきましては、これは防衛省の所管でございますので、私からのコメントは控えさせていただきたいと思っております。佐賀空港につきましては、上海やインチョン方面からですね、 LCC が就航をしたこともございまして、訪日外国人が顕著に増加しており、我が国の観光の発展に寄与しているものと考えております。佐賀空港は今後も近隣のアジア諸国をはじめとしたインバウンド需要に対する玄関口として大いに期待できる空港であると考えております。奥田圭司君。どうもオスプレイの話になるとどうもあれですな、ダメだけど、でね、なんでこんなこと言ってるかというとね、総理大臣だってですね、地元の理解が得られてないってこう言うわけですやんか。で、だから私観光との関係でどないやって聞いてんだってね。で、しかもあそこの場合はですね、漁協と公害防止協定を締結しですね、有明の海に油をこう落とさせないということをやってるわけですよね。だからその海からしても何からしてもですね、そういうものをしかも自衛隊には使用させないという合意があるわけですよね。だからそういう合意はきちんと踏まえて対処しますと言ってくれないんだったら、私もね、他のこっちゃからなんていう話はそれはあまりにも情けないと私は言わなければならないと思います。で、次にですね、じゃあ観光立国推進基本法はについて少し聞きますが、観光受け入れ国について、要するに受け入れる側ですよね、そこの観光の目的や理念というのをどう謳っているのか、ちょっとお伺いしたいと思います。岸大臣。観光立国推進基本法の前文および第1条におきましては、観光立国の目的は21世紀の我が国経済社会の発展のために不可欠な重要課題として位置づけられております。さらに、観光立国推進基本法第2条においては基本理念といたしまして、一つには豊かな国民生活を実現するための住んでよし訪れてよしの国づくりの認識の重要性、二つ目には国民の観光旅行の促進の重要性、三つ目には国際的視点に立つことの重要性、四つ目には関係者相互の連携の確保の必要性、この4つが規定をされているところでございます。奥田圭司君。観光立国基本法はですね、もう一つ言ってるのは、総体として全体と述べているのは、やはり、地域住民が誇りと愛着を持つことのできる地域社会、ここもと言ってるんですね。ここは忘れてはならないことだと思うんですね。で、今ありましたように、中心はですね、住んでよし、訪れてよしということの実現であることは論を待ちません。ですから観光行政を考える場合、人がたくさん入るか入らないかって、それは一つのメルクマールです。だけど肝心なことは、何のために観光を推進するかっていうと、
暮らしが豊かになるってことを書いてるわけですよね。そして住んでよし、訪れてよしということが基本だってことを踏まえなければなりません。そして先ほど言いましたように、自分の地域に対する愛着や誇りを持てる、そのことと生活に対する満足度や充実度を満たすことが基本でなければならないと。そうでなければですね、観光客への真のおもてなしもそれは台無しになるということを言っておかなければなりません。私は京都に住んでますが、京都観光総合調査によりますと、京都の宿泊客は2015年は外人客が130万人増えてます。一方、日本人客が同じ時期に110万人減っています。つまり外国の人は余計来てんねんけども、日本国民の先ほどさ国民の旅行って大臣おっしゃってましたけども、そういうこととなると減っていると。そして京都観光に訪れる日本人客の満足度が低下していると、未だかってないことなんですね。初めて低下をしていると。これはある意味京都観光にとって極めて深刻な危機だと言わなければなりません。その理由を尋ねてみますと、人が多すぎるということが一番でした。すでに観光客が町のキャパシティを超えているということであって、中長期の視点に立てば観光発展に逆行するような事態が起こっているということについてね、警告と見なければ私はならないと考えているわけです。昨日参考人質疑において中林参考人は次のように述べています。地域に歓迎されないような民泊の存在があるというのは、観光にとって長期的に見ても本当に不幸、経済的にも豊かになる道であるというふうには思われない。その地域の人が楽しく住んでいて、ホスピタリティを発揮できる形での宿泊施設ができていくことが重要だと述べられています。政府は2020年に4000万人、2030年に6000万人という数の目標を追い求めるやり方であります。そういうことを言わなければならない。でただでさえ従ってですね、私は京都といういわば観光の一つの大きなメッカ、このところで飽和状態になっている状況がある。したがって飽和状態にある都市部へのこれ以上の観光客誘致については抑制するという立場に将来的な展望を踏まえて立つべきじゃないんだろうかと思うんですが、所見をお伺いしたいと思います。石井大臣。我が国を訪れる外国人の方は、いわゆるゴールデンルートに集中していると言われております。東京、富士山、京都、大阪ということかと思いますけれども、特に京都は観光資源が豊富でありますから、それだけ、多くの外国人の方が来るということは魅力があることのもう反面、証左でもあろうかと思います。で、私どもといたしましては、このたくさんの方がゴールデンルートに来ていただくのはありがたい一方で、それをそのままにしておくことではなくて、今後ゴールデンルートのみならず全国各地域に誘客を促していくということが地方創生の観点からも重要であると考えておりまして、各地方の観光資源の磨き上げであったり、あるいは広域の観光ルートの造成であったり、あるいは海外に対するプロモーションであったりということで、全国各地域にですね、インバウンドをお迎えするような、そういう政策を進めていきたいと考えております。国田圭司君。私言ってるのは全国各地に当然それはいろいろ誘致し誘客するというのはあり得るでしょう。例えば湯布院などでも一定の規制をかけてですね、これ以上のキャパシティだから、キャパシティだからこれ以上はということで、やはりいろんな地域で、自分とこの容量といいますかキャパシティを決めながらね、こう考えているわけですよね。だから私は大都市部における飽和状態にある事態に鑑みて、そういうことをすべきじゃないかと思っているわけです。で、先ほど述べたように
住む人が豊かになってこそ住んでよし、訪れてよしの観光立国の理念は実現できる。そこで3つ目ですけれども、大きな問題ですけれども、先ほど日本人宿泊客が110万人減ったということを言いましたけど、もう一つの原因は、日本の国民が旅行を楽しむ十分な条件に置かれていないということが反映していると思うんですね。よくヨーロッパにはバカンスの文化があるという人がいますけれども、実は年次有給休暇については、国際労働機関 ILO の定めた国際条約132号があります。ヨーロッパ諸国ではこれに基づいて政府が国民に長期休暇を保障しています。しかし先進国の中でアメリカと日本だけがこの ILO 132号条約を批准していません。真の観光立国や観光先進国を目指すのであれば、先ほども大臣がおっしゃったように国民の旅行を推進する上ではその土台となる休暇を増やすことが必要だと。なぜ ILO 132号条約を批准しないのか、厚労省にお答えをお願いします。橋本厚生労働副大臣。お答えいたします。ご指摘の ILO 第132号条約、これは年次有給休暇に関する条約ということで、現在37カ国が批准していると承知をしておりますが、これは働く方の年次有給休暇の権利を確保するため、年次有給休暇の権利取得のための最低勤務期間を6ヶ月とした上で、年次有給休暇は1年につき3労働週以上当たること、この労働週というのは、1週間の勤務日数のことで、と同じ意味でございまして、週5日の勤務、まあ、週休2日、週5日の勤務ということであれば、3労働週というと15日ということになります。この条約の表現では3労働週以上当たること、それから年次有給休暇の一部は少なくとも連続した2労働週の休暇とすること、まあ、ただしこれは労使の定めがある場合を除く、まあ、ですから、週5日の勤務の場合は連続10日ということになりますが、こうしたことを規定をしておるものでございます。で、我が国の労働基準法におきましては、初年度に付与される年次有給休暇の日数は原則10日ということになっておりまして、条約で定める3労働週を下回る場合があるということ、また連続して2労働週の休暇とすることについて特段の規定がないということでございまして、今の我が国の労働基準法など国内法制との整合性に、との観点からなお慎重に検討するべき点があるということで批准をしていないということでございます。国田圭司君。苦しい答弁してありますけどね、いつも何か言うと国際基準と称して、今度でもそうですわ、共謀罪にしてもこれを理屈にしてね、やってくると、こういう時だけね、自分とこの国内法が声から出けへん、ほなね、発想が逆やと、揃えたよろしいがな、きちっと。だからそういう時にね、厚労省がイニシアチブを発揮してね、やらなきゃならんということを言っておきたいと思うんですね。私ね、ちょうど11年前、冬芝国交大臣、冬芝さんも公明党の出身でございます。で、観光立国基本法で議論しました。私の有給休暇の取得率の向上、偽装請負やサービス産業という違法の根絶、また安定雇用の確保、社会保障の負担軽減などを取り組むべきじゃないかと、これなしにはなかなかそういう旅行というのはできへんよと言ったら、質問に対して大臣は、もうお説の通りでございますと言ってるんですよね。で、そこで聞くけれども、この10年間で有給休暇の取得率は大幅に増えたんかということについて、一言。橋本厚生労働副大臣。はい、お答えいたします。まず先ほどの労働基準法の話をちょっとお触れをいただきました。我が国では当然ながら労働基準法の改正ということになれば、その労政審等々、労使の入った関係者の入ったところでご議論いただいて、合意を得るよう努力をするという必要がございますが、なかなかそこで議論には上がっておりますけれども、合意に至っていないという状況があるということは申し添えたいと思います。その上で お尋ねの有給休暇のストリック率ということでございますが、観光立国推進基本法、これは平成18年に制定だと思いますが、この年は 46.6% の取得率でございました。
で直近数字がございます平成27年は 48.7% となっておりまして、まあ、いずれにしても5割を下回る水準で推移をしておりまして、まあ、この取得の推進を、まあ、さらに図っていくというのは私どもとしても重要な課題であると認識をしているところでございます。厚生労働省としては連続した休暇を取得しやすい夏季 年末年始およびゴールデンウィークのほか、10月を年中有給休暇取得促進期間として集中的な広報を行うなど、休暇を取得しやすい雰囲気づくりに取り組んでいるほか、現在厚生労働委員会におきまして継続審議となっております労働基準法改正法案におきましては、年中有給休暇のうち年5日間について企業が働く方と相談の上で時期を指定して与えなければならないことを義務付けることなどとしておりまして、厚生労働省としては今後ともこのような取り組みを通じて、年中有給休暇の取得促進を図ってまいりたいとこのように考えております。国田刑事君。まあ都合のいいときもいつも、ね、労政審使うんだけどね、結局要するにイニシアチブを発揮してないってことなんですよ。でね、取得率の変化ですけど 46.6 から 48.7 ですよ。たった 2.1%。 要するにね、この大き、まあ、拳振り上げてわわ言ってる割にはね、ほんとんど変化がないと。大体取得率をこう数字で表さざるを得ないなんていう国が、ね、少ないんですよ。なんでかと、他の国は取得率は 100% だからなんですよ。そういうことで5割にも満たないとい う、 もう情けない実態についてね、恥と思わなきませんよ、ね、そこでね、ブラック企業ではですね、先ほど言いましたようにいろいろ頑張っていろんなことやろうとか5日間とか大企業がなんていう話するけどね、実際は有給休暇制度があることも知らせずですよ、サービス残業が横行していると、過労自殺が後を絶たないと、こういう実態があるわけじゃないですか。だからこの根本にメスを入れて、ヨーロッパ並みに労働者が有給休暇を取得できる条件を整備することこそ日本の観光発展に欠かせないということを指摘しておきたいと思います。次に、民泊問題で何が起こっているかということについて現状認識を正したいと思います。で、違法無法の実情がどうなっているかという点であります。まず確認しますけれども、2月23日の予算委員会分科会で、住宅を活用したいわゆる民泊について塩崎厚労大臣は私の質問に対して、現状では旅館業の許可を得ずに宿泊料を受けて人を宿泊させる営業を行えば旅館業法に違反をすると答弁されましたけれども、石井大臣も同じ認識ですか。石井大臣。旅館業法の所管は厚生労働省でございますので、まあ、所管である厚生労働大臣のお答えの取り方を存じます。所管大臣である厚生労働大臣のお答えの通りであるかと思っております。徳田刑事君。お互いにこれ旅館業法と今度というのは微妙にというか結びついているわけだから、違法は違法だということは確かですよね。でそこでね、新法で何をこう立法自由にしているかというと、宿泊者の安全、トラブルの解消、仲介業の規制と、で下に隠れているものをと先ほど言ってありましたけど、ちょっと言葉が正確ではありませんが、そういうものを浮き彫りにさせるんだということだけれども、現状はですね、違法民泊の所在さえつかめていないということじゃないのかと、この現実からまず出発すべきだと私は思うんです。で、まず政府の姿勢としては所管はって言ってるわけですけどね、まあ、政府としては違法脱法に対してどういう態度で臨むのかと、ここが決定的な問題であります。では聞きますけど、昨年の10月から12月厚生労働省が民泊に関する全国調査を行いました。なぜこうした実態調査に取り組んだのか、その理由とその結果と特徴はどうだったものかということにて簡潔にお願いしたいと思います。橋本副大臣。はい、お答えをいたします。
まあ、昨年の規制改革実施計画等におきまして、まあ、民泊サービスにおける規制改革というのは、まあ、政府の、まあ、テーマとして取り上げられたわけでございまして、まあ、この民泊サービスは健全な普及を図る必要があるということはございます。一方で、インターネット仲介業者を通じ旅館業の許可を得ず行われている事例などが多く見られ、実態がまあ先行し、騒音やゴミ出しなど地域住民とのトラブルといったさまざまな問題が発生をしているということも私ども承知をしているところでございます。まあ、そこで、厚生労働省としてまずその民泊サービスの実態の把握が重要であろうと、このように判断をし、昨年の10月から12月にかけていわゆる仲介サイトに掲載されている物件について、各自治体の協力をいただきながら全国横断的な調査を行ったものでございます。で、調査の結果でございますけれども、調査件数約1万5000件のうち、旅館業法の営業許可を受けている施設が約2500件、これは 16.5%、一方で無許可で営業を行っていたものが約4600件、30.6% となります。また物件の特定ができなかったものや自治体において、まあ、その調査期間中に調査できなかった、まだ調査中というもの、返事が返ってきたものが約8000件、 52.9% とこのようになっております。また特徴につきましてでございますけれども、仲介サイトに詳細な情報がなく、例えば住所みたいなものが明記されていないといった場合があるということです。物件特定ができないものが5割を占めること、また特に大都市圏の中心市では許可を得ていたのはわずか 2% 程度であるということ、無許可物件の物件タイプは5割以上がマンションやアパートの共同住宅であったことなどが特徴として挙げられるかと思います。以上でございます。奥田刑事君。はい、まあ、極めて大事な結果が出ていると思うんですね。つまり、まあ、特定できないのが多いということと、まあ、無許可物件の半数以上が、まあ、共同住宅だと、まあ、2% とおっしゃってましたけど、まあ、大都市圏においては営業許可を取得している物件の割合はたった 1.8%、 これは私いただきました調査室の、資料ですね、これの155ページに書いていて、私も読ませていただきました。それで要するに先ほど言ったように営業許可を取っている物件の割合は大都市では 1.8% と、それ以外はまあ違法民泊と言って私はいいと思うんですよね。これでその数字を見ますとね、4624あるんですね。でそれは確かに全国でいうとそうなんだけれども、それぞれの自治体や府県ごとに見るとそんなに多ないところも結構あるんですよね。だから4624って言って総体として見たら多いんだけれども、それぞれの府県や自治体にしてみたらそれほどでもないと、調べることは可能だと。だってこれは無許可営業と分かってるわけだから、そういうことに対してどのような対策をと、その結果はどうなったかということをお知らせください。橋本副大臣。はい、お答えをいたします。まあ、ご指摘のとおり、その都道府県によって、まあ、無許可営業の数がすごく下がるということは、まあ、ご指摘のとおりでございまして、でございます。でこの無許可営業者についての対応ということでございますが、まあ、これまでもその都道府県等、まあ、保健所設置自治体において、その実態を把握した上で営業許可の取得や営業の取りやめ等の指導をまず行うということになります。で今般実施をいたしました全国民泊実態調査において、まあ、無許可営業者と判断された者が出てくるわけでございますが、そうした者についても順次都道府県等において、同様の対応が取られているものと承知をしております。奥田刑事君。指導したと、だからその結果どうなったって私聞いてるんですよ。一般論でね、自治体に連絡して指導したと、それはやってるでしょう、そのぐらいのことは。せやけども、例えばね、マルテキマークなんかつけるわけじゃないですか、旅館なんかにも含めてね、これ、不適格なんでしょ、全く違法なわけですよ、あんたとこ違法ですと、違法のワッペンぐらい貼るとかね、やったらよろしいがな、違法ですって、ね、近隣住民に違法ですって言ってもいいんだけど、これは 無許可で取締り対象なんだから、4624あるうちね、
どのぐらい対策打ててどのぐらいが改善されたのか言ってほしいって言ってるんですよ。橋本副大臣。はい、お答えをいたします。旅館業法上営業許可を受けていなかった社に対事案への対応状況ということでございますけれども、こちらの方その、毎年度、厚生労働省としてはその各自治体から情報をいただいて把握をするということをしております。ただ先ほどの お尋ねをいただいた調査というのは昨年に行ったわけでございまして、その結果として4000件ほどの無許可があったということでございますが、ちょっとすみません、ということでございますが、その昨年度のまだ事案の集計をしているその状況でございまして、その昨年度どうだったのか、その調査の結果基づいてどうなったのかということにつきましてはまだそこにといて、取りまとめができていないという状況でございますので、そのような状況だということでございます。国田刑事君。取りまとめしてるから4624って出てるんですよね。それでね、それ昨年にやってんですよ。せやからね、それどういう指導をしたのかと、何件かそれが違法でってなくなったのかということさえも言えないっていうことなんですよ。分かっとったら先ほどの話じゃないけどね、すぐその良性心だそれからあれだってこう言うじゃないですか、橋本さん、ね、これになると途端にはね、去年の話で今集計して集計終わってるっちゅうねや、ね、いや何してんねって聞いてるわけですよ。でなんぼ解決したとかね、どないなってるとかって要するにそれも分からんっていうことなんですよ。分からんって正直に言えばいいんですよ。要するにそれほどね手が打ててないっていうことなんですよ。それは事実でしょ。手が打ててないと、打ったかどうかについて4624を母数にした場合何件打ったなんていうことはちょっと分からへんわなと、こういう感じだね。橋本副大臣。大臣頑張れ。先ほどご答弁を申し上げましたとおり、昨年度 の, その、対応指導の状況でありますとかその対応につきましてはまだ取りまっておりませんということでございます。奥田刑事君。昨年10月から12月にやってまだ取りまとめにかかっていると、その間に違法民法が何ぼでも増えるということですわな、ということでしょ。京都なんかそんな待ってられへんねえわね、言っときますわ。でね、じゃあもう少し私の住んでる京都の実態について大臣紹介してですね、大臣の認識を問いたいと思うんですね。なんで私京都のことを問題してるかって、私住んでるからちゃいますね。ね、京都は新建化景観政策に代表されるようにホテルなどの高さを規制し、三方を山に囲まれ自然景観と一体した歴史的な街並みを保存し続けてきたこと、それが国内外から高く評価され世界的な観光都市となっていること、そして住民の努力で町と住民の住環境がこれまで守られてきたと、それがですね、違法民泊の跋扈で新聞はどう言ってるかと、観光 民泊無法地帯京都とまで報道しているんですね。だから全国の象徴的実態としてこの問題を何とかせなあかんってことを提起してるわけです。考えたらね、私橋本さん、見て思い出してんけど、お父さんのね、橋本龍太郎さんは京都へ来てね、京都駅のあのひどいビルね、これなんや言ってましたわ。だからね、京都が京都でなくなる事態は何とかせんなんねって言って言葉を交わしたことをふと今思い出しまして、だからそういうことぐらいね、みんなね、京都は何とかせんなんと思ってるわけですやんか。でね、私は4月末にですね、直接会員宿所と違法民泊が急増している京都市東山区を3時間以上かけて歩いて回りました。出される実態はね、ほんまにひどいもんですわ。まず住民の安全安心の問題です。そこで皆さんお配りしている資料を見ていただきたいと思うんです。で、まず資料第一、右の写真を見てほしい。この写真は外形上は普通の民家に見えますけども、バラの増加が不自然に差してあり、目印かなと思って中を覗いたら玄関の鍵があったというものなんですね。結局誰でも自由に出入りができ、鍵のコピーができるということなんですね。で、この地にはこの住環境にこのほかにですね、
この住環境に関わる被害として非常に深刻でね、聞きますとね、長屋で隣の民泊と薄い壁一枚、うるさくて寝られない。万が一出火したら奥の家からは逃げることもできない。路地に置いてある防火用の赤いバケツやプランターにタバコがいっぱい捨てられる。木造の建物の隙間にタバコが突っ込んであるということまであります。で、左側の写真に書きましたようにですね、ゴミ出しも地域のルールなど全く関係なしという実態があって、こういう上に張らざるを得ないということなんですね。そこで次は資料の2を見ていただきたい。これ、左側ですね、この写真はですね、この狭い老人の中に民泊が3軒もできている写真なんです。で、右の方は文化住宅の2階がすべて民泊に使われているというものであります。で、そこで聞きます。民泊新法の立法10は、先ほど何回も述べているように、宿泊者の安全、近隣住民とのトラブル解消というのはありますけれども、届け入れだけで民泊を認めた場合、こうした事態がなくなるのかということについてお聞きします。田村観光庁長官。お答え申し上げます。ご指摘いただいておりますように、急速に拡大する民泊サービスについて、もちろん宿泊ニーズの多様化に対応しなければいけないということはありますけれども、安全面、衛生面のほか、騒音やゴミ出しなどによる近隣トラブルが社会問題になっているということにも対処するため、その一定のルールを作って、健全な民泊の普及を図るものでございます。そういう意味でこれまで行政がどこで何やっているのか把握できなかったという状態を、まずその届け出制でもって、把握をできる状態にすると。そしてその、いろいろな周辺地域の生活環境への悪影響の防止に関して必要な事項を、その宿泊者に説明、する義務、あるいは周辺住民からの苦情に適切かつ迅速に対応することを義務づけるというようなこと、それからその家主不在型の場合には、この住宅宿泊管理業者というものを管理させて、関与させて、住宅宿泊事業者に代わって適切な措置を講ずることを義務づける。そしてその住宅宿泊事業に起因する生活環境の悪化を防止するために、条例により今その合理的な範囲内で区域を定めて当該事業の実施期間を制限できる、そういった仕組みを設けて、いろいろな地域住民との生活、地域住民の生活とも調和しつつ、その健全な民泊サービスの提供を図ろうとするものでございます。国田刑事君。それは立法趣旨ですよ。だから私聞いてるのはそういうことじゃなくて、こういう事態っていうのは認めた場合ですね、今のようなことっていうのはなくなるのかと聞いてるんですよ。それは立法趣旨は、そういう何回も説明聞いてますよ。で、そこでね、じゃあ聞きますけどね、そのタバコの不始末なら、普通は消防関係と、ゴミの放置なら自治体の対応と、近隣トラブルが講じれば警察関係と、大体大枠ですよ、そういうことになっていますよね。それぞれの対応は個別的だと思うんですが、それぞれにこうした違法、無法な民泊を取り締まる法令上の根拠はどこにあると言えますか。田村長官。本法案におきまして、住宅宿泊事業者に対し、周辺地域の生活環境への悪影響の防止に関し必要な事項を宿泊者に対して説明する義務を課しておりまして、これにより騒音の発生やゴミ出しルールの不遵守等に起因する近隣トラブルの発生を未然に防止することといたしております。また住宅宿泊事業者に対しまして、住宅の周辺地域の住民からの苦情および問い合わせについて適切かつ迅速に応じる義務を課すことといたしております。これにより仮に近隣トラブルが発生した場合でも円滑な解決を促すこととしております。さらにこれらの説明義務や苦情対応義務が履行されないことにより、引き続き近隣トラブルが発生している場合には住宅宿泊事業の適正な運営を確保するため業務改善命令や業務停止命令、廃止命令を行うことといたしております。このような
対応によりまして近隣トラブルを発生させることのさせるような不適切な民泊サービスの提供につきましては本法案に基づき厳正に対処していくこととしております。奥田刑事君、まあ、前半はさっき同じこと喋ってんねんね。で後半はこう対処する、厳正に対処する、迅速に、何が迅速に対処できますかいな。去年の10月から12月かけて調査してて無法が4600分かったと、各県で言えば5件とか7件、それも対処できへんとですね、何ができるっちゅうねんな。あおの言ったらありませんで、そんなね、一般論で誰が分かりますねんな。大体すぐね、こういうこと言うと、自治体と警察とかなんてこう言うんですよ。私、調べてみたけどね、この間新宿でね、民泊のルール作りの検討会議が開催されてますよ。そしたらどう言ってるかと、警察は。報道ではね、警察関係者は、一斉に取り締まるべき問題だが、できないままに増殖してしまい、警察力で規制は困難と、いうふうに率直に述べてるんですよ。警察がお手上げだって言ってるんですよ。で、厚労省は何やってるかというと、2ヶ月かかって、いまだ、なんだ、無法のやつも 手出しができないと。何が迅速にできねえな。あかんって、そんなこと言ったって。だからね、私、だから何回も言うんだけど、直接聞いてきましたよ。民泊施設にですね、大人数でだってやってきて、この、例えば、コンロ持ち込んで焼肉やると。狭い路地でね、バーベキューやると。そんなこと言ったら、住民、隣の方はね、こう、管理員っていうこと言われへんからね。例えばですね、違法民泊として個人の民家でこうした行為がやられていることに対して住民からの要望があれば消防は立ち入る権限があるのかどうか、どう対応するのか消防庁にお聞きしたいと思うんですね。それでもう一つ、実際はね、何かっていうと連携ってこう言うんだけどもね、苦情を言っても何もしてくれないっていうのが住民の思いなんですよ。それで住民の苦情に現場で直接対応するのはある意味で保健所の職員ですよね。だからそういう増員するって言ってるんですよ。だから厚生労働省もそうなんだけど、この抜本的増員っていうのはどの程度の規模を考えてるのか、この2つについて消防と保健所の話ちょっと答弁お願いします。消防庁猿渡審議官。お答え申し上げます。消防法第4条では火災予防のために必要があるときは消防署長は関係者に対して資料の提出を命じ、もしくは報告を求め、または消防職員を立ち入らせ検査や質問を行わせることができるというふうにされております。現在例えばホテル旅館等に対しましては通常定期的に立ち入り検査を行うほか、住民からの通報などの情報提供があった場合にも火災予防上の必要があるときは随時検査を行っております。いわゆる民泊の場合につきましても立ち入り検査等につきましてはホテル旅館等と同等の取り扱いになると考えてございます。橋本副大臣。お答えいたします。先ほどご答弁申し上げましたように、その旅館業を無許可で営業するものに対しては、地方自治体の保健所が指導監督を実施をするということでございます。で、今後の増員の予定ということでお尋ねをいただきましたけれども、これはまず来年度予算編成における地裁措置の問題ということになります。それぞれの保健所の定数等は自治体がやることでございますので、国としてそれに対してどう手当てをするかということになろうと思いますが、その住宅宿泊事業法、法案、今ご審議をいただいているこの法案成立後の違法民泊の実態等を踏まえ、地方自治体や関係省庁と連携しながら保健所の体制整備について、しっかり対応できるように検討してもらいたいと今このような考えているところでございます。奥田刑事君。決意はね、橋本副大臣は対応してもらいたいと思いますと。だってね、こんだけ時間かかるのがね、ほんで今度は財政だ、それから自治体だとこう言ってね、ほんまにこういう超スピードで起こっている事態に対して対処できるのかと。保健所が今でも保健所人を減らしてませんか。保健所の人を減らそう、先ほど小宮山さん言ってたけど保健所なくなったところもあるわけでしたろ。そんなこう減らしといてやね、これでわっと増やすなんて誰が信用しますねんな。そういう問題があると。で私はね、じゃあそこでもう一つ聞きますけど、それからね、消防庁ね、火災予防でできると違うねんて、実際にその火がないわけですよね、こんな
そういうのにはすぐは出ていけないんですよ。そんな一般論をしゃべってね、まあ、人をごまかそうとは言ってないんだけど、違う話してもね、私言ってるのはこういう場合はどうやって限定して言ってるわけだから、一般論の火災予防についてはその通りなんですよ。だけどこういう事態の時について文句言ったら苦情で出るかって言ったらね、本当に出るってなったらそう言ってくれたらいいけどね、出しませんよ絶対に。その程度では消防署なんか動かないですよ。それは火災の危険があると、しかも相手の方の了解があると、この2つの条件がなければ出ません。そうでしょ、うんって言ってくれたらいいです。はい、そうなんです。それで次ね、関連して聞くけれども、老朽化した木造建築物が密集する地域や境外道路に面する住宅地への民泊の進出についてであります。先ほど地図、写真見せましたやろ。京都市の場合、こうした地域への民泊の進出が著しいんですね。そこで国土交通省は、この狭小な敷地に高密度に建築物が建て並ぶ地域や老朽木造建築物が多く存在する地域等では延焼危険性や避難困難性が高いとして、2020年を目途にこれを概ね解消することを方針としてきました。今新法ができれば、こうした地域での民泊も届け出だけで認めるのか。先ほど木造住宅の隙間にタバコが突っ込んであるという事例を紹介しましたけど、こうした地域に民泊を新たに誘導することが、国土交通省がこの間、そういう意味で言うと、いわゆる黙密ですね、これなんとかしようと言った方針と逆行するんじゃないんですか。大臣にお答えいただきたい。石井大臣。木造密集市街地においてはですね、民泊を実施するかどうかにかかわらず、まあ、居住または滞在する方々の安全を確保を図ることが重要と考えております。このため国土交通省では地方公共団体と協力をいたしまして、延焼危険性の低減や避難安全性の確保、まあ、道路を確保するというところも東京都等では実施をしてございます。密集市街地の整備改善に係る取り組みを推進をしているところでございます。まあ、さらに本法案におきましては、部屋の構造を熟知していない宿泊者が滞在することを想定し、民泊が行われる住宅に対して宿泊者の安全確保のための措置を求めることとしてございます。まあ、こういった取り組みを通じまして、密集市街地におきましておける民泊の宿泊者等の安全確保を図っていく考えでございます。徳田圭一君。それはね、机上で考えたらそういうことになりますよ。そんな生易しいもん違います。人を助けるとか人が危ないというときにね、そんな話で通用するんやったらね、消防はいらへんわ、消防団もいらん、そんなやったら。そういう問題なんですよ。でね、皆さんにじゃあ資料配布してますけど、3と4、これは京都市の東山区六原学区というところなんですけども、六原まちづくり委員会が作成したものです。まあ、これが本体なんですね。こういうものをこう作っているわけですよ。それはね、ほんまにようやってますね。どこにどういうものがあるかということだとか、それから安心安全マップといってですね、こういうものも作りましてね、このどこで、自転車注意、歩行者注意、車上狙い注意、痴漢注意、危険箇所、ひったくり注意って、こういうものをね、全部作ってですね、どの町内どうなってるかっていうことまでやってるんですよね。そしてそういう中であって、今皆さんにお配りしているように路地があります。路地、そういう京都の場合はですね、古く袋小路になっている路地がたくさんあります。まあ、京都では路地というんですけども、戦火を逃れですね、狭い道を挟んだ袋小路に木造住宅が連綻している京都市。ところがこの京都市のこういう実態のもとなんですけども、各都市に比べて火災が少ないんです。これなぜかと、皆さんも例えば今大臣もおっしゃったように、この法律どうするのであれ安全確保する、避難を大事だとこう言ってましたわな。ところがこういう問題が、なぜこれが避難ができたりそういうのができるかというのの中心ポイントは何かと、それは路地、まあ、工事、それは
ここに書いてますんで、解説は省きますけれども、それらが住民のコミュニティがしっかりしてるからなんですね。これを火事は絶対出さないと。そして、みんなで助け合おうねというコミュニティがあるからなんですね。今この住民のコミュニティが違法民泊の虫食い的な進出でバラバラにされていると。地域コミュニティとの関係で、今大臣おっしゃったようにどうあれこうあれって言ってました。守るべきだと、避難と安全と確保すると、そういうものの一番大事なコミュニティが虫食い状態によって壊されると。とりわけ家主不在方民泊を老人に認めたらどうなるかと、そういう危険性についてどう考えるか所見をお伺いしたいと思います。市議大臣。地域コミュニティが維持をされ、地域住民が安心して生活できる環境が守ることは重要であります。このため民泊につきましては、地域住民の生活と調和を取りながら行われるよう、安全衛生面の確保や近隣トラブルの防止などの措置を求めるとともに、家主不在型の民泊に管理業者への委託義務を課すなど、一定のルールを、本法案において一定のルールを定めたところであります。また、空き家が単に放置されており、それが増えていけば、むしろ地域のコミュニティの崩壊につながると考えております。民泊として活用されることにより、適切に維持管理が行われるという面もあるのではないかと思っております。さらに民泊を利用する観光客は、飲食など地域の消費への貢献や、お祭りなどの行事への積極的な参加を通じ、地域コミュニティの活性化に寄与することも期待をされます。このように地域コミュニティに人が集まり、地域の安全性やコミュニティの活性化に寄与する形で、民泊を通じた空き家の有効活用が図られるよう、本法案の適正な運用を図っていきたいと考えております。国田刑事君。空き家を活用するたらね、それから人が来たら地域コミュニティ参加するたらね、そんなことね、現場で起こってると思います？京都の町っていうのは当然町をやって、そのお祭りもやりますよ、町内会にも入ってくるって言いますよ。ほなやったらね、今これ民泊やってるここのところで言うと、多くのところ調べましたよ。その54、この間東山で調べました。大臣がおっしゃるように地域コミュニティの活性化に寄与してるっていうのやったら、町内会に全部入ってると思いますか？入ってないですよ。54件のうち入ってるのはたった14件なんですよ。そんなもんね、どないして地域コミュニティを守れますねんだ。ね、今祇園祭りがもうすぐ来ますよ。みんなそういう問題でマンションだってどういうふうにしてそれをやるかということをやってますよ。そこらそういう意味で言いますとね、今なんで私はこの地図を出したかと、これ皆さん、大臣ね、大臣の名前でですよ、実はこの地域はですよ、平成29年度まちづくり月間まちづくり功労者国土交通大臣表彰を受賞した町なんですね。あなたが表彰した町なんですよ。ここのところで事態が大変だということが起こってるんですよ。ね。で、ここでは、路地か、路地丸ごと民泊になる勢いと、この路地は7軒中5軒が民泊と、これでどないしてコミュニティが保てませんねな。マンション売買の相場は、バブル絶頂期よりも高値、売れたらすぐ民泊に変わる、賃貸料が上がり、住民が追い出される、レンタル着物やアイスクリーム屋など通りに並び、住民が進みにくい町になっている、こういう告発をしているのは、この町なんです。先ほど述べた六原自治連合会、これ、立ち上げてですね、住んでよかった町、住み続けられる町、これで先ほど言ってるわけです。そういう方々が、町づくりの観点から見ると、民泊は飽和状態だと。このまま質の悪い観光地になったら京都が京都でなくなる。こういうふうにあなたが表彰したこの町づくりの方々が述べておられるんで、それを真摯に聞くぐらいの度量は必要ですよ。で、もう住むことができないと。
昨日の参考人質疑で永山さんは、パリなど参考事例、先行事例では、民泊ビジネスの解禁によって、都市部において、企業や投資家が投資物件として、民泊向きの物件を買い漁ることによって、周辺の家賃相場が高騰し、結果、もともとの住民が減少し、地域のコミュニティが崩壊していると、陳述されてるじゃありませんか。事態はそういうところまで来てるって言うんです。で、大臣は、その新法ができなければ、住民が町に住めなくなる事態、町が町でなくなるということにはならないと、本当に言い切るんですか。ああいうことでやや調子いい話しましたけど、本当。市大臣。今、現状ですね、私、正確にその今、お示しいただいた京都のこの地区の現状を招集しているわけではありませんけれども、これをですね、今の状況で放置していけば、ますます事態はひどくなるのではないかと思っております。むしろ適切に、この民泊を管理をすることによって、健全な民泊を育成をしていく、このことによって、地域のコミュニティの維持にも貢献ができるのではないかと、このように考えてございます。奥田刑事君。いやね、さっき言った話、よう聞いておられないで、ね、活性化する、地域がうまくいく、言ってないって言ってるんですよ、今、実際に、ね、そういう実態、健全でないって言ってるんですよ。あなたが表彰知らないっていうから、あなたが表した地域なんですよ、ね、で、じゃあ聞きますよ、もう少し、資料5出しました、では、民法で、民泊新法で何が変わるかと、旅館業法と民泊新法の違いを資料5にこう出しました、でなぜ、民泊じゃあは届け出なのか。最低限に許可すべきじゃないのかと私は思うんですね。で、これ今日チラシ持ってきました。この日本中小ホテル旅館協同組合、この方々が言っているのは、後ろの方にですね、この民泊新法は、管理者が国土交通省に届け出し、施設の持ち主が地元自治体に届けるだけで、施設に管理者不在のまま全国どこでも民泊の営業はできるという、国民の安心安全な生活を根底から覆すとんでもない法律ですと批判しますよ。大臣がおっしゃるように、健全ななどということに対して、これはおかしいんじゃないかという根底からの批判を与えているわけですけど、大臣はこれにどう答えられますか。市大臣。私は現状放置していたままではですね、むしろ不健全な民泊がどんどんはびこることになりかねない。そのことをしっかりと規制をするために、今回の法律案を出させていただいているところでございます。奥田刑事君。ね、現状放置したらこうなる、現状放置しているのはあなた方じゃないですか、大体先ほど述べた4000何本についても、何の手も打てない人たちがね、どうして無登録のやつを全部捕まえることなどできるんですか、そういうね、絵空ごと言ったら飽きませんよ、そら。でね、だから届け出がじゃあするのかと、本当にいうことなんですよね。例えばじゃあ皆さんね、そういうやじ飛ばしてるやるけどね、届け出政党はね、例えば施設について台所、浴室、便所、洗面設備など要件が揃ってるかどうかはですよ、手書きの図面を添付すればよいってことになってるんですよね。ところがこの登録はですね、インターネット登録でできるだけ簡略にと言ってるわけですよ。だからね、何か中心に話して、その健全なとか、ようなるとか言うけどやね、どないして現地の確認さえもしないで、こんなことができるんですか。いっぺんやってみたらどうだと、そうやったらやってみろと、そんなことをやれんねったら、できないんですよ、そんなこと。次に防火対策の問題って聞きますよ。じゃあ、防火の問題についてやりましょう。ホテルや旅館業者の皆さんは、本当に努力されて大変ですよ。私、先日、京都の地方院の関係のホテル、和潤会館で防火対策をお伺いしました。お客様の安心安全を維持するために、毎月の防災訓練や衛生管理のリスクマネジメント、講習、防火基準表示、丸的ですね、を得るために、消防による立ち入り検査、指示に基づく改善を行っているということなわけですよね。こうした規制を民泊に求めずにですね、住民とお客さんの安全が守られると断言できました。大臣。
幸住宅局長。お答えいたします。民泊に対する防火避難対策についてご説明申し上げます。届出住宅におきましては、部屋の構造を熟知しない宿泊者が滞在することが想定されることから、火災が発生した場合の円滑な避難を確保するために、本法案におきまして住宅宿泊事業者に対する義務といたしまして、火災時に停電が起きた際にも宿泊者が円滑に避難経路を認識するための非常用照明設備の設置、さらに異なる宿泊室で生じた火災を宿泊者がいち早く覚知するための連動型の警報器の設置を求めることとしておりまして、これによって旅館と同様の安全性を求めるということにいたすこととしております。奥田圭一君。皆さんそう聞いたらそうかなと思うでしょ、思うでしょ。じゃあ実際にじゃあ一緒に行きましょうな。これはねちゃうんですよ。火災が起きた時なんですよね。今旅館業が努力してるのは起きないようにやってるんですよ。そこに違いがあるってことを分からなあかんねて、そういうことに努力されてることをね見ないからね、平気でそういうことでよっしゃって言うわけですよ。でね、問題ははくらかしてはあきませんよ。で、日本先ほど述べた中小ホテル旅館協同組合はですね、旅館業法での営業許可申請では絶対必要となる、建築確認検査済書、消防法令適合通知書、365日24時間常駐の管理者、この人の命に関わる最重要な営業許可条件がすべて削除されていますということで、その危険性を訴えているわけですよ。昨日永山参考人も、我々はこのホテルの一経営者と昨日おっしゃってました。我々は過去にわたって安心安全を何とかしてお客さんに提供したい、地域とその治安を守っていきたい、その一点でこれまでたくさんの規制を受け入れてまいりましたと。それを守ることで地域に貢献してきたつもりでございますと。ただあの民泊法案を読むにつけ、どうしてもそのあたりがないがしろにされている、我々が今まで行ってきた努力というものが認められていないんだなということを感じているのが事実でございますと言ってるんですね。そのことをね、本当にね真摯に受け止めなければならないと思います。ですから民泊新法というのは、旅館業法上の安全基準を満たさない住宅での宿泊事業を届け入れだけで認めるという、あまりにもイコールフッティングに欠けることは明白だと思います。これは家主不在型で特に重要な問題となるが、フロント設置と24時間常駐、対面によるチェックイン、チェックアウトの管理について聞きます。昨日も参考人は、永山さんは、民泊の解禁によって我々のこれまでの努力が無になることを恐れている、犯罪を計画する者はホテルでなく民泊利用者を作ると明らか、これは永山さんの発言ですよ。昨年のパリ、先日のロンドンでのテロも、犯人グループが他人名義で民泊を予約し潜伏していたという報道もある。対面しなければ実際に本人が宿泊するかどうかを確かめることはできない。しかも利用する人が利用人数を偽って大勢で宿泊することがあったり、そういったものまでチェックすることは不可能と指摘された。大臣はこの指摘にいかがお答えになります。田村観光庁長官。本法案におきましては、住宅宿泊事業者または住宅宿泊管理事業者に宿泊者名簿の備え付けの義務を課すことといたしております。宿泊者名簿の記載にあたりましては、宿泊者の氏名、住所、職業等が実際に宿泊する者の情報と同一かつ虚偽ではないことを担保するため、旅券の提示を求める等によりまして本人確認を行うとともに、それが対面またはそれと同等の手段で行われる必要があるというふうに考えております。本人確認が適正に行われていない場合につきましては、業務改善命令の対象となるとともにですね、業務改善命令にも従わない場合には業務停止命令または業務廃止命令の対象となる場合があるというふうに考えております。こうした措置を講ずることによりまして、住宅宿泊事業の適正な実施を確保してまいりたいと考えております。国田圭一君。まあ担保にならんね。だってそれやる人がいないんだから。いつもさ、そういうわけでさ、さっきとも同じじゃないですか。業務を執行にせし、それから指導し、指導できてへんやんか。
あんな無法があるのにさ、4600何本もできへんのに何万とある5万あるやとどないしてしますねな。誰が見たかってそういうことできへんということがあるからみんな不安なんですやんか。それでね、各政党だって自分とこの中でいろんな議論があるわけじゃないですか、ね、でしかも昨日の質疑でですね、鍵の受け渡しについてまで言ってませんか。別の事業者等への再委託も可能といったことを言ってるわけですよ。そういう実態をどないして調べますね。ですからこんなことで防げないことは明らかであります。住宅専用地域で従前はですね、これらの地域では旅館ホテル業は営業できなかった。ところが新法では住居専用地域にまで、届け出だけで民泊営業を認めることになると。この点も永山参考人が端的に、家主居住型の民泊はごく一部に過ぎない、大多数は国内外の企業や投資家が民泊用に空き家マンションを購入し、それを運用する家主不在型、いわゆる投資型の民泊、大手建設会社などが民泊を利用を前提とした共同所有の低コストホテルの建設を目論んでいると指摘してるんですね。これはね、パリの例から出てるわけですよね。だってバルセロナも起きてるわけですよね。そうして懸念を表明されていると。だから重点地域においてこのような民泊マンションや共同所有の低コストホテルのようなものの進出をこの法律で食い止められると自信を持って田村さん言えます？田村長官。まあ、あの本法案は住宅を活用して宿泊サービスを提供するいわゆる民泊について一定のルールを定めて各地域においてその健全な普及を図るものでございます。周辺の生活環境への悪影響の防止の観点については標識掲示に加えまして、住宅宿泊事業者または住宅宿泊管理業者に対する宿泊者への説明義務や苦情処理義務などの措置により周辺地域との調和を図ることといたします。また住宅宿泊事業者に非常用照明器具の設置、避難経路の表示等の措置を義務付け、安全確保のための措置も併せて講ずることとしております。なお本法案における住宅というのは人の居住のように供されていると認められるものとして国土交通省令、厚生労働省令で定めるものを言うことにしておりますけれども、もっぱら民泊に用いるために新築されるマンションについては入居者の募集が行われているものではなく人の居住のように供されていると認められるものではないことから本法案における住宅の要件に該当しないため対象にならないものと考えております。国田刑事君、さっきからの説明義務とかね、そういうことやらせますと言うけどね、そんなことができるんだったら苦労せえへんのですよ。そんなもん現場行ってごらんなさいよ。そんなもんね、例えば京都なんかね、このフロント、つまり帳場、私もちょっと旅館のせがれなもんでね、こう帳場でなんですよね、こう受付の時許可取るときはね帳場作るんですよ。で次行くやんか、行くでしょ。そしたらもうあれへんでね、何になってるかというともう下駄箱になってるんですよ。ひどいになると段ボールやってですね、やってると。こんなことが次から次へと起こってると。そしたら地元からそういう告発があったと、どうすると思います？どうすると思います？そんなもん行かれしませんって言うわけですやんか。そんな人がいませんと。ほなもんね、だからね、管理者の説明だったらね、それからちゃんと厳しく点検しますなんて誰ができませんよな。今でも無法をそんなことやってるのにね、蚊帳の外に置くもんだと。だからいろいろ条件つけるけれども、もはや今の段階で言えばこれは規制緩和どころの話じゃないと。違法民泊を新法で適法にして全く規制の外に置くものであって絶対認められんということを言っておきたいと。最後にじゃあ仲介業者のことで少し聞きますね。海外の事業者の問題ですよ。これまでエアビー、もう本当にいい加減なところやけどね、ここ、いろんな理屈をつけてですね、旅行業法上の登録を逃れ続けてきたわけです。新法ができれば日本に事業者がない仲介業者のすべてを登録させることができるのか、また納税の義務を果たさせることができるのか、さらに違法行為したときの罰金を支払わせることができるのか、この3つの点について簡潔にお答えください。田村長官。
住宅資格事業法案におきましては、日本に事務所のない海外の仲介業者につきましても、登録の対象といたしているところでございます。海外の無登録仲介業者に対しましては、当該事業者のウェブサイト等から連絡先を確認し、書面を送付すること等により、本法案についての周知を行い、住宅資格仲介業の登録を促すことといたしております。さらに、本法案におきましては、住宅資格事業者に対し、登録を受けた住宅資格仲介業者への委託義務を課すことといたしております。これによりまして、登録を許さない海外の仲介事業者は、我が国において住宅の物件のですね、その提供を受けられないこととなるため、日本に事務所のない仲介業者に対しましても、十分に登録の取得を促すことができるものと考えております。国田刑事君。まあ、それはTPP の議論のときにね、そういうことできやしないということについて、相手は言ってるんだよね。そういうのを含めてね、これが今後、ほんまにその通りなんかということについては、一つ一つ事実で検証していきたいと思いますし、そうじゃないということを私は言っておきたいと思います。一定の時期が来れば、どっちが正しかったかと分かると思います。エアビーなんてそう簡単に捕まえれるんやったらね、苦労はせえへんですよ。今まで一つもこのエアビーなんか規制もできへん人たちがね、たかがこんな法を作ってですね、できると思ったら大間違いですよ。最後に一つだけ言ってきたと思うんですね。先ほどね、その健全なものをするから必要だなんて話をしてますけどね、皆さんね、この住民はね、違法民泊に対してね、必死になって対峙してるんですよ。それは先ほど紹介した六原まちづくり委員会、いわば国土交通大臣推奨の町ですよ。そのまちづくりは、町をやってる方々は、手をこまねいたわけじゃないんですよ。毎月30ある町内会長が集まり、対策を協議し、情報を交換し、違法民泊のオーナーと徹底して話し合ってこられた。そこの中で、まず最低限、旅館業法の簡易宿所の許可を取ることを求め、次に地域行事に参加すること、さっきおっしゃってましたわな、地域行事ね、参加すること、町内会費を払うことをやること、これは求めてるんですよ。どれだけ従ったと思いますか。そんなね、やってはんねんって、みんな、大臣が言うてるようなことは。だからね、しかし、オーナーの半数は大体、会員宿所の登録を行うなど、町内会の要望に応じてますよ。ええ人もおるんですって。我々全部ね、民泊否定してるわけじゃないんですよ。でね、私どこの東山で月の若区のある町内会はですね、民泊オーナー管理業者と再々交渉し、町内会との間で協定書、ものすごい協定書なんですよ。この裏あるんですよ。もうありとあらゆることを書いてる協定書なんですね。それ結んでるんですよ。で、その内容は、管理者の責務、管理者及び連絡先の明示、利用者による迷惑行為の防止、宿泊施設の運営、玄関帳場等管理人、火災保険、町内活動の参加などとなっており、この協定書確認後、これに反する二度ことが起こったけれども、これをまた確認書を作ってですね、もう一度それを実行させるということをやってるんです。それ本当に苦労してるんですって。そういう苦労が報われなきゃならんわけですよ。それをあなた方がですね、これをさっき言ったように、もはや限界だと。ここまで頑張ったけれども、こうなってるってことを言っているわけですね。だから住民の労苦を無駄にしちゃならんと。だからここはしっかりノーだということで取り締まるべきだと。もう一つ、やっぱり大事なことは、これを簡易宿所やってる人たちも努力してるんですね。私も聞きましたよ。京都ホームシェアリングクラブの皆さんはですね、許可を取って法を守って頑張っていらっしゃる。私たちは真面目にやってるのに、モグリの施設は絶対許せないと。なぜ違法施設が堂々とインターネットのサイトに載っているのか、取り締まることができないのか、こういうふうに言っておられるわけですね。で、問題はね、そう、ここに何があるかと。結局ね、儲け、一番最初私儲け言いましたやんか。儲けがあると。不動産賃貸業、ここがね、暗躍してるっていうところが大きな特徴だと思います。私はそれを許してはならないと思います。京都の不動産業界でさっき言いましたように、7万円を賃貸マンションをですね、民泊にしたらエアビーなどの仲介業者に売上の3分の1手数料払っても月20万は固いと。だからやるって言ってるんですよ。こんなふうになってるということを見てね、やらなあかんと。最後に、
世界の趨勢はこういった問題がダメだと、ロンドン、パリ、シンガポール、ニューヨークなど世界の各都市においても一旦規制緩和してみたものの、事態の悪化を前に規制を強化する方向に舵を切っています。私は今民泊新法でですね、違法民泊を適用として届け出だけで住宅地にまで認めてしまうということは明らかに世界の流れに逆行し、日本における真の観光発展に逆行することになる、このことを厳しく指摘し、同僚の皆さんのそういう意味でのご理解を深めていただくことを切に希望しております。